よろしくお願いいたします。NHKから1問ですね、今月から始まった定額減税のことについて、はい、伺いたいと思います。まあ、小売の現場では、政府の動きが出たりしていますし、いるんですけれども、一方でその消費者の反応を見てみると、例えば貯金に回すですとか、あまりその、なんていうんでしょう、まあ、ありがたいけれどもっていう反応が結構多くてですね、実際この消費の押し上げ効果っていうのをどのぐらい見てらっしゃるかというところと、あと課題があるとしたらどういったところなのかということを聞かせていただきます。私はこれやるときにですね、やるべきでないという罰であったわけです。でその時に比べて円安が伸長してしまったということがあるので、まあ評価としては今三角かなと思っています。この三角というのはもう一つ理由があって、がゆえに、まあ、今まで、消費をどうしようかなって悩んでた人にとっては実質賃金がプラスになってくる可能性もあるので、まあ消費の押し上げをする可能性はあるというふうに思います。ただ一方で電気代がこれからきついねっていう人たちも、電気ガスっていう人もいるんで、どちらかというと精神的にはものがどんどん上がっていくね、辛いねって思ってる、そこはあるんで、消費押し上げ効果は政府が考えたことにはないだろうなと。それは今申し上げたように、先々を必ず消費者の皆さんは見越しますから、そうすると、なんか電気代ももっと上がるのかな、円安大丈夫かな、こういう具合のことなんだろうな。しかしまあ、落ち着いてくれば、今、この溜まったお金は使ってくる可能性があるんで、三角というふうに言っています。ぜひとも、この夏にかけてはボーナスだとか、これも非常にたくさんもらえますから、7月6日に。まあ、そういった意味で、7、8、9のところで実質賃金が本当に実感するというところが来れば、この効果を、他のこととも合わせて、ボーナスとか、そういったもの、そして中小さんは、これから賃金がまさに本当に妥結して上がってくるということが出てきますから、まあ、これに合わせ技でプラスになってくる可能性はあるという意味で期待をする。課題はこれは一過性である。一過性のものをじゃあ政府がずっと続けてくださいって話じゃなくて、健康で、自らの働きたいという方々がおられたら働けるという社会の創造が重要で、その結果としてまあ、生涯の年収が増えていくという実感が必要であると、まあ、こういうことが消費にはすごく重要なことであると、このように思います。だから長期に向けた対策は、しっかりとした、これ、官民挙げて、賃金が恒常的に上がっていく、社会通念として、まあ、いわゆる CPI が上がった分は、給与上がっていくんですよねっていう、こういうことが広まっていくことが必要なんだと、このように思います。以上です。ありがとうございます。幹事社東京新聞、から一問お尋ねさせていただきます。自動車大手など5社で型式指定の認証不正申請に関するですね、まあ、不正がございまして、国交省はこのうち3社の一部車数で、まあ、出荷停止などを指示いたしました。また本日午前、トヨタ自動車への立ち入り検査なども行われましたが、一連の不正に対する受け止めと、日本経済の影響についてご所見等ございましたらお聞かせいただければと思います。よろしくお願いいたします。まずこの政府への届けのところのここで改ざんが、まあ、本当にあったということであれば、これは有識事態で大変遺憾であるなと思います。まあ、そういった意味で、またかというこの消費者に対するまた社会に対して大変、信頼を失う行為になった、このように思います。まあ、一方で各社さん安全であると、まあ、こういうことで車が安全であれば、まあ、安心で乗っていただけるということが、まあ、本当にそうであるならば、この型式のというものがですね、本当に安全安心というところにどれだけの機能をする、それは重要だと思うんですよ。これ間違いないと。新しい技術も出てきたわけで、
いった意味で、これを機に本当の安全って何なのかなということを、この本を見ていかなきゃいけない、タイミング点の本ですね。まあ、国交省のことですから、毎回毎回こういったものを、基準をよく精査してるんだと思いますが、メーカーさんはみんな車が安全であるということを、それだけ主張されているところには、少しなんか乖離がある可能性があるかもしれない。こういうふうにも思うわけです。この安全であるものが、安全でないんだと思われちゃうとちょっとこれは問題だなと思うんで、日本経済の影響というのは早期に車は本当に大丈夫なのかとあたりを明確に出していただいて、私自身は車種も限られるんで大きな影響はないとこのように思っておりますが、今後の立ち入りで新たな事実が出てくれば本当にとんでもないっていうものでね、実は映画さんが言ってるんじゃなくて本当安全じゃないなんてことは分かってることは別ですけど、そういうことはないだろうなと思っておりますので、まあそういった意味で日本経済に与えるものは車種が限られる、また対象となったものは、というか、まあ車種がすごく少ない会社もあり、バイクっていうものもあり、まあ、そういった意味では大発散にほどのようなね、日本経済に与える影響は少ないんじゃないかなってこのようには予想しています。ありがとうございます。それでは皆さんお願いします。テレビ東京のと申します。金曜日に行われた日産自動車の下請けに対する調査の、については会見についてですね、お尋ねいたします。日産側の調査でですね、直ちに下請け法に違反するような事例ではないとテレビ東京の報道について言ってるんですが、ただ、下請け、取引先にですね、取引して不満があることは、事実だということも言っておりまして、もっと報道で指摘された問題のある、方法は直ちに取りやめるという形になっております。このことについてですね、この対応についてですね、果たして法令に、違反してないから、ということでですね、このような対応で、十分なのか、もしくはですね、調査として、これ調査としても調査対象としたら、社内調査だけで、取引先に対する調査というのはまだ進んでないわけで、これを今後も、そこら辺をどうしていくべきなのか、今回の日産 の対応について、お考えをお聞かせください。まずは日産の経営陣が、監督責任を認めたということは大きなことだなというふうに思います。そういった意味で、今後、再発防止に向けて取り組みを明確に表明したことは、是とすべきではないかなと思うんです。これは全社に多分響き渡ったこと、これはK トップがやったということ、すごく重要で、自ら乗り出してこれを表明したことは、僕は、今後の改善にものすごくいい影響を与え、そしてかつ下請けの皆さんにとっても朗報であるというように思います。そういった意味で今後この取引の適正化といったところへぜひともしっかりと進めていっていただきたいと、まだ不満を持っておられる方々もおられると聞いております。ぜひともこの調査を徹底して、社長が表明されたことをですね、明確に実行していただくこと、でこれがまた日本の全体の下請けに対する対応、こういったもので大きく影響するので、ぜひ、そうやって進めていっていただきたい、このように思います。ありがとうございます。読売新聞の石黒です。もう一回型式のところに戻るんですけども、これ確認なんですけど、先ほど の基準を精査していかなきゃいけないんじゃないかというのは、これは昨日の会見でもいろいろちょこちょこ出てたような、いろいろとその安全性の、車が進化しているのと伴って検査手間数が増えているというところで、この辺を見直していかなきゃいけないという、そういうご認識で、手間数が増えるのはいいこと、悪いことでもいいことでもないと、これはニュートラルで考えていく。やはり進化していく中で、ひょっとしたら新しい技術に対して安全基準の見方が違うのかもしれない。
もっとやらなきゃいけないことがあるとか、または、いろんなものもあるとか、そういったことを見直すっていう意味で申し上げたわけで、まあこれだけ AI の時代ですんでね、でパーツそのものも相当いろんなものが変わってくるし、日進月歩であると、こういう中での安全っていうのは多分基準という形式を構成する上で、ひょっとしたらそこに意味のないっていう言い方はしませんけども、もっと他のことを見なきゃいけないとか、そういうこともあるかもしれない。ですからこれだけの、まあ、まあ、大発さんに言え、またトヨタさん、こういったところになってきたので、もう一回そういうものを見直すことも一つ考え方としてはあってもいいのかもしれない。こう思うわけです。まあこれが通ればメーカーの方でちゃんと見てやっていくってことになってるわけですから、まあ、何がその、いわゆる型式をやるときに車にとってどんどん進化しているものに基準が本当にこうついていってるかどうかっていうのはなかなかついていくこと自身も難しいかもしれないですね。だからそれにマッチしていくことも必要なのかもしれない。ですから今回やったことをそれだからっていいですよって話じゃないです。改ざんとかそういったことが、ね、実際にあればだけども本当にいい車を作る上での必要な安全基準っていうのは常に見直していく必要があるのかもしれない。こういうことも、本当に今あるものは安全だっていうことで前提であるので、その本に引っかかってしまった車が安全じゃない、しかし型式の時に改ざんがあったってこと、なんかそこに矛盾がありますよね。なんかこれをまあ何なのかなって僕はよく分かんないなっていう意味で申し上げたんですけど、あともう一点なんですけど、先ほどの経済影響のところで、まあ経済日本経済の影響というところで、ダイハツほどの車種数ではないかなということで、ダイハツほどのインパクトはないというふうに上げ足を取るわけじゃないですけど、ダイハツの影響自体が GDP にあれ 2% とかのマイナスインパクトがあったと思うんですけど、さすがにすごい驚愕だったので、今回の、5メーカーというところにそれなりのインパクトはあるんじゃないのか、もし仮にその出荷停止という事態になればと思うんですけど、もう少しちょっとその、いや、これは出荷停止になればそうですよ、出荷停止になれば。ただそれ自身がどうなるかってのはまだよくわからないので、で、なんていうのかな、せっかくこの、賃金も上がっていた中で、私としては希望的にはそうならないなと思っているところもあるし、まあだからこそ安全であるという車であれば大きな影響がないようになんだろうなという想像をしているんですけどね、まあその辺がダイハツさんと違うのかなという、ぜひとも実はそうじゃなかったのってことになったら、これ実は大きな経済的な影響があると思いますけども、ね、今のところのメーカーさんがお話しされていることを不足分するに、なんか出荷停止して安全じゃないんだって話にはならないんじゃないかなというふうに想定はしてるんですけど、でも仮になんかね安全じゃないなんてことになれば大きな影響あると思うんですよ。これは自動車そのもので全体に影響があるなと思いますから、でも今今今の状況はそういう状況ではないんだというふうに私は思います。その安全性というところで、まあ、今のところ別に問題ないということになっているので、この型式に、ダイハツからありますその不正の関連でこの日本車というものに対する、今までの安全性というか、その辺 そのブランド力というのを毀損するというのは今のところはないというふうに考えられます。そうですね、つまりこれによって、安全であるということが分かれば問題はないんだというふうに思いますけども、過去に起こってきたものはデータの改ざん、例えば排ガス規制とか、これは大変問題があったと。しかしら今回起こってきていくことでですね、何かしらその安全のために嘘をついてね、安全じゃないのに安全だとしたということではないという言い方をしてるんですよね。だからそういうそのいわゆる嘘を言ったっていうね、いう中の中身だと、改ざんっていうのの中身だというふうに思うんですよ。それがなんかコストを下げるために、なんかパーツを抜いててこれが安全じゃないんだよなんていう、そういうことではないんでね、実態としては。ですから私は
日本車が傷つくということはないと、トヨタさんを中心とした日本の車の性能の良さというのは担保されているんだと、このように思います。朝日新聞の木村です、はい、私の面重ねて申し訳ないですけども、昨日5社のうち、トヨタ自動車についてはダイハツでこれだけの問題があった後、特にダイハツの小型車の型式の指定について、トヨタの方で今後責任を持って、むしろ指導していくという立場であったにもかかわらず、ダイハツで発覚にしたのと同種の類似するような、認証取得のあたっての不正が見つかったという点で、この点トヨタのガバナンスの問題っていうのは非常に憂慮すべき部分があるのかなと受け止めているんですが、この点についてご所見をお願いいたします。結果に対してのガバナンスというのは確かにそういうことなのかもしれませんけども、工場におけるその一つ一つの作業というのは細かく見ていかなきゃいけないんですけども、起こってはいけないことがこのように改ざんということで起こるというのはガバナンスをしっかりとまた締めていかなきゃいけないんですけどね、常にガバナンスなある意味じゃ任せ、そしてまた締め、そしてある意味じゃ任せ、この繰り返しなんですよね。ですからこういうことが起こっていいとは言いませんけども、どれだけガバナンスのその締め方をですね、ネジの締め方をもっと思いっきりこうそれ以上に締めるのかどうかとかね、これっていうのは確かにこういうことは起こってはいけないんですけども、というのはこのやり方をきついときはきつくするときとまた少し皆さんに任せるっていうこの繰り返しなんで、完璧なガバナンスってないんですよ。ですからそういった意味で、安全な車を作り続けるっていうプライドを持っておられる会社であり、日本のメーカーは私のサントリーもそうなんですけど、みんながモラルを持ってるわけで、それにはこの改ざんのなぜ起こったかってことはこれは承知しないことなんですけど、しかしながらきっと安全な車を作ろうってことはやってたんですね。ですからそれをしてガバナンスが緩かったってことじゃなくて思いはあったんだと、このように思いますので、あとはこれからの調査を見るしかないんだろうなと。すみません、日本経済新聞の根本です。話題変わりますけれども、政治資金の話で、まだちょっと細部、採決まで至ってないところがありますが、自民党、公明党の維新の3党で、一定の合意が見えてきて、パーティー券の購入公開基準を5万円にするという、超にするというのと、政策活動費の領収書を10年後ですけれども、公開するという。いうような内容が盛り込まれるという話が出ています。これに対する評価をお聞きしたいのと、あと改めてになりますけれども、企業側 その政治への関わりに対して何かこの今回の改革で影響があるのかないのかというところをお聞かせいただければと思います。まず5万円にしたことというのはどういう会がその求めてきたことと合致しますので、これは正しい方向性を示してくれたなという、私は政権与党がその方向に向かってやってくれたなと思います。政策活動費につきましては国民の皆さんが、何に使ってるかわからないというところに疑問があって、実は5万円であるか10万円のそのある程度お金がこうもらうっていうのはこれ政治資金法の中で、政策活動費というのは別の、要は政治に金がかかるけど何が政治に金がかかるかなというところに一番国民の関心があるんですね。そういった意味で、ご縁にしたことという以上に何に使っているかということに関心があって、で分からない、そしてそこを表に出さないからきっとなんかまずいお金の付け方してんじゃないかなということを国民は非常に疑念を持っているわけです。そういった意味で今まさに維新の党から、これを明確に出していくべきだというこういうような話もあり、採決が伸びていると、そういうふうに承知をしているわけですが、
まあ、私はそこのところがクリアになっていくということはすごく重要だと思います。これはあの繰り返し理解で申し上げています。しかしそこが、あ、そうなんだと、そういうものにお金がかかるんであれば企業献金、個人献金ありだよねということにも発展するわけで、出していく方も、あ、そういうことであれば民主主義を支え、またいい経済社会を運営するようにはそういう方を、またはそこにおられる代議士の皆さんを応援しようというためにお金を使うことは是となるということで、私は逆にきちっと出していくことが逆に賛同を得られることになっていくんではないかと。でこれは与党自民党だけの話ではなく、使ってるところは何を使ってるかってことは政治として他の党もきちっとやるべきだ。ですから自民党だけを言ってるわけではなく、他についても何に使って政治が金かかるっていうと、みんななんとなくイメージが悪いわけです。それをクリアにしてもらうことが逆に政治に対して個人、そして企業が応援することができるようになると。そしてまた企業は、とりわけ上場企業をはじめ株主がおられるわけで、株主に対してこういう政治、こういう社会を応援したいんだということにもつながってくるということになるわけですから、まあ、議論の方向性としては私はいい方向にあるんだと。逆に、逆手にとってむしろそれを応援するという人たちを作っていくためにも、今のまさに政治活動費をはじめどういうものにお金が使われている方が あらあら分かってくると、まあ、それが1円2円という話ではないんですが、どこで線を引くか、また、いわゆる政策秘書が20人いますと、どうしても秘書だと、もうこれもありかもしれない。まあ、そういった意味で線引きでどういうふうに何を使っているかということは、これは国民の皆さんの判断することですけど、私たち起業家もね、ああそれだけ必要であれば、ああ官僚に頼るだけじゃなくて自分で政策を作りたい、まあ、その結果を見て、立法ができてきたとか、そういうことであれば、そういう先生、またそういうグループを応援することも、先生たちがみんなでそれを政策を考えていく、そして立法化したとか、そういうことに対して是とするということがあれば、企業も応援するし個人も応援する。またあと民主主義ですから、やっぱり数の論理も必要だということであれば、同じ思いを持った人たちが一緒になって議論をする場を作るために、例えば分かりませんけど集まる機会を作るときに会場費が必要だとか、そういったこともありようかもしれない。しかし出してもらわなきゃ分かんないんで、何使ってるか分からない。で正直私はそういう変なものに使ってるとは思ってないんです。しかし分からないと。で私たちというよりも国民が理解することがすごく重要で、それで新たになるほどなと思ったところに、信頼というものが回復していくんではないかなと思うので、ここは乗り切っていただきたいなと、このように思います。話が戻ってしまった。定額年齢のところに戻るんですけども、まあ、制度全体についてはその、まあ、現状参加というところだったんですけど、ちょっとその関連で一つなんです。出だしはバスですけど、ね。出だしはバス。で、まあ、今こう、これ制度としても、まあ、給与明細と年齢が示されていないということで、まあ、結構の地方自治体とか、人手不足の小さい自治体とかですね、中小企業なんかは、まあ、非常に経費の負担が大きいということで、まあ、中小企業の減税で大きい負担を強いているという面もあるんですけど、この点については何かその唐突ですよね。やっぱり唐突だと思いますよ。ですからこれだけのことがあるということをメディアの皆さん、またソーシャルメディアを経由してお伝えすればいいわけで、まあまあ、もしこれを理解してもらったら何となくそういう話をすればいいわけで、少しあまりにも唐突感が、というか相当唐突感はあるな、私は思います。そういった意味で、まあ、そこまで、やる必要があるのかなというのは、その理由はあまり説明されてないなと思います。テレビ朝日橋岡です。ライドシェアの関連なんですけども、先週政府
内で綱引きがかなりありまして、まあ、国交大臣としては、全面回帰の議論については、やれるようにっていう、国交大臣にお話をしに行ったりとかあって、まあ、結局、議論継続というところになっていますが、まあ、年内がちょっと難しそうっていうところで、スピード感と、あとはまあ政府内にといった動きについて、どうなっているか教えてください。まあ、2つに政府内で分かれているな。早期にいわゆる全面解禁をしたいという意思を持っている。一方で国交省を中心に、そうじゃなくて今の日本型ライドシェアをそのまま継続的にやるタクシー会社を中心にと、まあ、こういうことなんですが、まずどこに目線を合わせるかということが重要だと。これはもう社会問題であると、地域に行けばタクシー来ない、まあ、これはすごく大きな問題だ。そして私が関係する飲食店なんかは飲食店に行くのにタクシーがないんで、えらい時間がかかってお客様も来ない、場合によっては諦めちゃう。やっぱり足というのはそういった意味できちっと確保することによって経済活動は動くわけですよね。また、年齢の高い方々が病院に来たい、そうすると救急車何台あったらいいんですか、こういったそのいわゆる目線をどこに置くかというと、使われる方々のニーズ、そして今社会問題である、ここに焦点を当てた場合、今の日本型ライドシェアでは解決できない。私は、年内に、法制度をしっかりして、全面解禁に向けてやるべきである、このように思います。そしてぜひ悩んでいる方々は解決できるように、その時にやはりじゃあ誰でもいいのかっていうんではなくて、やっぱり健康で運転がちゃんとできるってことがすごく重要なんで、検診をちゃんとやってその結果があるとか、またデータによってその乗ってる運転してる方々の態度だとか、まさにデータの時代ですから、そういったものをフル活用して、そして参加運転できる方々がおられる、たくさんおられる。そして、実はもう一つの課題としてタクシーの料金がものすごく高くなって問題になっている、こういう話も聞きます。しかしながらかといってタクシーの運転手さんに賃金が大幅に上がっているという話もない、まあ、これ企業によってそれぞれなんですが、こういう状況を考えますとですね、これから新たな参入によって、もしくは今運転されている方々が、給料が十分じゃなければ、逆に自分がライドシェアをやるってこともあり得るわけです。そういう人たちがいる、もしくは給料をちゃんとくれてちゃんとした経営をされたところへ移るとか、こういう別の観点もあるわけです。つまり労働環境ということ。今日本中で大変なタクシー会社の数もあり、この中で その運転される方々も場合によってはライドシェアに移行すると自らも、そこでも可能であるわけで、この運転される方々の自由というものも重要なんではないか。それによって相当な数がある、有料な会社、正直そうでもない会、そうではない会社、いわゆる働く人を大切にしない会社もあるわけで、このいわゆる合唱連行というか、なんていうんですか、コンソリデーションというんですかね、新陳代謝とかそういうことにもつながっていくんじゃないかな。ですからぜひこのもっと自由にここに参加し、そして働く人たちも自由度がある、ただし健康な限りはという、こういう仕組みを作る、象徴的なケースにぜひしていただきたいと思いますので、そしてデータを活用し、そして健康、これも健康データ、こういった新たなこの社会問題の解決として象徴的なものでありますから、ぜひとも全面解禁にできる体制を作っていただきたい、このように思います。今のままでは本当に悩んでいる方々、苦労されている方々、社会の問題解決にはつながっていかない、中途半端であり、逆にそれが問題を先延ばしになってしまう、こういうことだと私は思うんで、私は河野大臣、または岸田総理
また茂木幹事長全面解禁ということを標榜されもうお話しされているとこのように承知しております。ぜひそれに向けてやっていただきたいというふうに申し上げます。他になければ、はい、ありがとうございました。